9分でわかる手取川の戦い。8、織田軍が手取川を渡河したことを知った謙信は七尾城をすぐ陥落させます。そして織田軍に最も近い城末盛城も陥落させます。この時点で織田軍はまだ七尾城と末盛城の陥落を知りません。9月23日、上杉軍は織田軍を見つけました。織田軍も上杉軍に気づき、同時に七尾城と末盛城が陥落したことを知ります。織田軍内では大混乱したでしょう。ですが大混乱している暇はありません。大混乱する織田軍に上杉軍が襲いかかってきたのですから。